はい、皆さんこんにちは、こんばんは、コロムシでございます。本日はですね、今の買取価格状況とショップが出しているオリパを紐ほどいて、何を狙うべきか、コロムシの仮説と予想をちょっとしていきたいなと思っております。ご興味のある方チャンネル登録よろしくお願いします。何これって思ったらもう飛ばしてください。飛ばしていただいて大丈夫です。興味のある方はぜひ最後までお付き合いいただいたら大変嬉しいです。よろしくお願いします。はい、では始めていくんですけども、今回ですねオリパっていう話をしたと思うんですけど、買い手側と売り手側二方向からですね、ちょっと物事を見ていこうっていう話なんですけど、まずですね、買い手側の方の話をします。まあ、いわゆるコロムシとかカードを買われてる方ですよね。まあ、ほぼ皆さんだと思うんですけど、買い手側のちょっと話をしていこうと思うんですね。まず、こちらをご覧ください。これですね、オリパの当たり枠のカードでございます。全200口、1パック3000円で販売しているのは、コロムシショップっていうことでね。トップレアがギラティナのスペシャルアートが入っております。今回のね、ピカチュウの AR とか、アルセウス、ギラティナの UR、カミツレに貝 SAR と。で、その他、大体まあ、1万円前後のですね、今買取額がついているものが今ピックアップされている状態です。こんなオリパ作りました。皆さん購入していただけますでしょうか？ぜひ購入してください。これですね、でまあ、一般的にショップとかでやられている、まあ、オリパをですね、真似たものになります。この当たり枠を見ていただいても、なんとなく、まあ、その辺でありそうな感じじゃないですか。200口3000円ということで、やらせていただきたいと思ってます。やらせていただきたいと思ってますよくわかんねえな。まあ、いや、あくまで例ですよ。おままごとでございます。で、ここから、売り手側、いわゆるこのオリパをですね、販売している側のちょっと話をさせていただきます。こちらがちょっとね、ごめんなさい、長いかもしれないんですけど、お付き合いください。まず、オリパをやるにあたりですね、狙いがちゃんとありました。まず一つ目、利益を出すことです。じゃないとこれオリパやってる意味がありません。二つ目、購入者が楽しんでくれること。もちろん話題になったりリピーターになったりすることもあるので、まずはね、購入していただく方が楽しんでいただくことっていうのもちゃんと狙っていかなければなりません。買取額より以上高ければショップとしては利益になります。買取額より高ければもう利益なので、今回のやつは全部買取額で計算をしております。満額でね、買い取るかもどうかも微妙じゃないですかまあとりあえず今回は満額の買取を参考にさせていただいてます。ここでね、オリパをやるにあたりのちょっとメリットっていうのをちょっと話するんですけど、販売する側ね、オリパをやるメリット、まず一つ目、シングルでなかなか売れないカードを売ることができるんですよね、オリパだと。例えばね、よくショップである耐え枠って言われるカードとか、もしくは外れ枠のカードとか、こういうのってシングルでは売りづらいんですよ。それを、オリパにしたら販売しやすくなるっていうことですね。で、もう一つ、多少の傷の入ったカードを入れても売ることができるってことなんですよね。ね、これも大きいですよね。たまに傷が入っているものとか出てきますよね。そういうカードも売ることができてしまうっていうことですね。今、あくまですいません、販売側から今話してますからね。で、ざっくりちょっと言います。ギラティナの SA は4万円。ピカチュウ AR は1万8000円。アルセウス1万8000円。ギラティナ UR 2万円。カミツレ、2万円。カイ。SAR が2万6000円。まず、この、当たり枠と言われるこの6枚で、14万2000円仕入れ額となりますね。さらに、今出ている、翡翠の仲間たち9000円、スズナ1万2500円、ルリナ1万1000円、アセロラの予感1万1000円、そして V ズコの4枚、すべて1万1000円、8枚で8万7500円の仕入れとなります。で、この他で、25枚のですね、耐え枠っていうのを作りました。2900円から3200円の間ぐらいの、まあ、いわゆる今回1パック3000円じゃないですか。同等の金額のものを、入れていくのを25パック作ります。例えば今ですと、ナタネの活気とか、リーフィア・グレイシアの SAR、ブラッキー VMAX の CSR、ロトム V の SA、それから、翡翠ゾロワークの V スター、などですね。こういったものが、まあ、大体ここの枠に入っていきます。ちょっと外れというのが、だいたい1000円から1500円のもので25口作ってます。例えばライコー V 1400円、ミミッキュー V の CSR 1500円、博士の研究 SR 1500円、荒木さんですね、今回出ているメロンの SAR かな、2000円とかね、このあたりをまあちょっとここに織り交ぜてます。で、残りがですね、約136パックあるんですけど、それを通常の SR とか SSR で買取額400円から500円ぐらいで買い取ってると思うんですけど、それを組み込みます。そうするとですね、耐え枠と言われているところが25パック作って8万円かかるんですよ。
で、1000円から1500円の外れ枠は、25パックで37,500円かかるんですね。で、残りの136パックをだいたい4、500円で計算すると、54,400円なんですよ。これを全部仕入れ額として考えると、全部で401,400円。いわゆる401,400円分のカードがここに入ってるわけですね。で、あ、ごめんなさい。一個言うの忘れてた。最後に、ラストワンがありました。僕これラストワン仕掛けてたんだ。ゲンガー VMAX のスペシャルアート。これが2万円相当のやつが、ラストワンでつきます。最後までちゃんと売り切るために、物をなくすためにやる方法なんですけど、先ほど申しました、全200口、3000円ということなので、全部売り切るとですね、60万円の販売額になるんですよ。なので、これ差し引くとですね、利益としては19万8600円が出てくるということなんですね。まあ、正直、もっと、利益出さないとやっていけないとは思うんですよ。例えばショップでオリパやってるんだったら、ショップの地場代もありますし、人件費もありますし、オリパの発送料とかもありますし、いろんなもろもろあるんですけど、とりあえず今回はカードだけで計算させてもらってるんですけど、まあ、約20万利益となる計算となります。でね、これを、販売しきったら、どんなメリットがあるかっていう話は、まあ、さっきのその利益の話もそうなんですけど、購入者の方がオリパを向いて、いいカードが出た時には、SNS に上がりやすいっていうのがありますよね。いわゆるSNS っていうのは、自分がアピールするその場みたいな形で使っている方が多いので、極端にいいカードが出た時、そして極端にダメなことが起きた時は、アップされやすいんですよ。まあ、なので、当たりカードをその増やして、話題性をその高めていくとか、ショップの名を売っていくっていうことにもつながる。言い方変えれば、利益を得ながら CM を打っているようなイメージになっていくっていうことですよね。まあ、オリパのこれはいいところですよね。だから全部販売し終わったら。もう一つなんですけど、まあ、これが実はちょっとちゃんと伝えたかったことなんですけど、採算をね、取れるオリパを作るためには、耐え枠とか、外れ枠といったカードをですね、大量に必要になってくるんですよ。かなりの量が必要になってきますよね。目玉となる当たり枠っていうのは数枚で済むんですけど、それ以外がめちゃめちゃ大量に必要になってくるんですよ。そのため、高額カードの価格を落として買い取りを促すっていうことをやるんじゃないかなと思ってるんですね。これ心理と数の話なんですけど、観光客とかシールドマリーとかですね、まあ10万円前後のやつとかですよ。例えばそれが8万円、7万円、6万円ってこうやって下げていくとですよ。そうすると皆さんは自分が持っているものも下がっていってしまうから早く売らないとっていう心理になっていくわけですよね。でさらに高額カードよりも、さっき言った耐え枠とか外れ枠のカードの方がユーザーさんは保有してるんですよ。要は数の問題です。高額カードいわゆる当たりカードよりもそういったカードの方が皆さん持ってるはずなんですよね。だからそれをかき集めるために高額カードの買取価格を落として促す可能性っていうのが考えられるなと思ったんですよ。というかコロムシがショップをやっていたらこういうこと考えるなっていうコロムシのその考え方になっちゃうんですけどね。高額カードをねまた安くそれがね手に入るっていう場合もありますんで、それはそれでラッキーじゃないですか。というような仕入れのための策っていうことがあり得るかなと思ってるんですね。ていうかこの内容が言いたいためにさっきオリバの話をちょっとしたんですけど、これが一番言いたかったことなんですよね。でね、仮に、販売している側がこのようなことを例えば考えているとしましょうよ。でそれならば V スターユニバースの再販オリパ福袋が話題とか注目になっているこの12月、逆手に取ってみませんかっていう話をしたいんですよ。V スターユニバース今もうすげーまた高騰してますよね。カミツレも上がりましたし、貝の SAR も今上がってってますよね。カミツレ多分今最大買取今2万6000円つけてるとこ確かあったと思うんですよね。高騰してってます。で、この V スターユニバースじゃないカードをシングルで狙うことをおすすめしたいんですよ。逆手に取るっていうことはそういうことをちょっと言いたくてですね。ここから、コロムシのちょっとおすすめの話をさせていただきます。価格的にまあ手が出しやすい、今手が出しやすい狙い目のカードをいくつかちょっと紹介します。まず一つね、グレイシアとかリーフィアとかエイフィーとかブラッキーとか、いわゆるですね、ブイズのスペシャルアートです。さっきも言いましたよね、買取額1万1000円ぐらいだと思うので、今販売価格が1万4800円ぐらいだったかと思うんですよ。このブイズはめちゃめちゃ狙い目だと思ってます。それから CSR、特に5000円から8000円ぐらいの今買取額がついている CSR を狙ってほしいなと思ってます。例えばミミッキュ VMAX、今買取が確か4100円かな、販売価格6980円、ガブリアス V 買取4200円、販売価格5480円、ジャローダ V 買取4500円の販売価格5480円、そしてピカチュウ VMAX 買取6000円、販売価格8480円。こういった CSR を狙っていただきたい。
で、さらに女の子 SR、 これはですね、だいたい1万円から2万ちょっとぐらいのところを狙ってみるのはいかがでしょうかっていうことで、ビーリへの全力買取額2万円、販売額3万1800円です。アセロラの予感、買取額11,000円、販売価格17,800円です。カトレア、買取価格25,000円、今販売価格4万円超えてますね、48,000円で、クララ、買取額22,000円、販売価格が29,800円。こういったあたりを、狙ってみるのをちょっとお勧めしたいんですね。あとさらに、あれもいいな。リザードン V の SA、スペシャルアートもいいですね。買取額15,000円、販売額が27,800円。余談ですけど、この、リザードンのスペシャルアートって、今回のリザードン V SAR と、なんかめっちゃ似通ってんですよね。最初僕、一番最初に出たリザードンのスペシャルアートが、ちょうど不思議花とリザードンが戦っている絵じゃないですか。今回の SAR は、向こうにいるんですよね。カードの奥に不思議花いますよね。で、リザードンよく寝てるんですよ。で、周りに炎が散ってるので、あ、戦い終わった後なんだな、一旦休戦を今してる状態のカードなのかなとか思ってたんですけど、よく見たら形式がね、場所は違うんですよね。まあ、とにかく、そのリザードのスペシャルアートもね、今販売価格27,800円ということで伸びてきてるんですよ。だからこれもおすすめです。こういった V スターユニバース以外のこれぐらいの手頃のやつが、なぜ、今おすすめかっていう話なんですけど、まず一つ目。さっき手前でずらずら言ったオリパの内容、この仮説がいいところを例えばついているとしたら、なんですけど、年末年始の、まあ、カード祭りがありますよね。それが終わって、1月下旬から、2月に価格が落ち着いていって、高騰するカードが複数出現する可能性があるんですよ。オリパや、福袋の、販売回数が落ちるからっていうこともあるんですよ。私、このあたりのカードは、その頃、ぐっと上がっている状態で、出現してくる可能性があるなと踏んでます。もう一つがですね、V スターユニバース以外のカードの価格って、実はここ2、3週間大きな変化がないんですね。全然動いてないんですよ。動いてるのは V スターユニバースのカードばっかりなんです。さっきも言った通り、手前で言ったオリパのその話がね、いいところをついているっていう話であれば、集めたいと思っているショップさんがまだいればですね、なるべく価格は下げて下げて買い取りをしたいはずなんですよ。V スターユニバースに注目している人たちが多いので、価格が今下げやすい。そんな今。だから、狙い目かなと思ってるんですね。買取額が下がれば、もちろんシングルの販売価格も下がっていきます。徐々に。そういったことも全部想定すると、ここは狙い目だな。こういったショップさんの動きだとか、オリパのその販売方法とかをちょっと逆手にとって、ここを狙うっていうのはいかがでしょうか？っていうことが伝えたい配信だったんですね。本当になかなかずらずらとすいませんでした。ちょっと分かりづらいところがあるかもしれないんですけど、要は何が言いたいかって言ったら、さっき紹介したカードを狙っていきませんかって話なんですよ。V スターユニバースのカードが動いてない分、古いそのカード、特に手の出しやすいレベルのカードは、今買いやすいから狙ってみてはいかがですかっていうその話が、まあ、したかったんですね。その、まあ、根拠を述べるために、さっきからベラベラ話してたっていうことなんですよね。大変長くなって申し訳ございませんでした。そして、最後まで聞いていただいた方々は本当にありがとうございます。ということでですね、それが伝えたくて、まあ、配信をさせていただきました。なんか参考になったなと思っていただける方がいらっしゃったら、ぜひチャンネル登録、高評価、ツイッターのフォローなどいただけたら大変嬉しいです。よろしくお願いします。はい。ちょっと疲れましたね。次の動画でお会いしましょう。それでは皆さん、バイバイ。